はい、ちょっと空いたんかな、ごめんなさい。今日はもう朝ごはんも食べて、もう言うても昼前やね。ちょっと朝ごはん遅かったんで、まだお腹が膨れてる状態なんですが、今日はね、ちょっとおやつにこんな、これね、大福なんですけど、この堀江大好きみたらしで有名な波吉庵さんの、季節のね大福シリーズがあるんですよ。実はあそこね、まあみたらし有名なんで、みたらし連想しがちなんですけど、大福とかね、あと生クリームの入ったどら焼きとかね、そういうのも結構おいしくて、堀江はよく買うんですが、季節の大福で、うまいこと切れるかな、柔らかいねこれな。オッケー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 、ちょっと待ってちょっと待ってあかんあかんあかん、周りの牛皮がすんげえ柔らかいの。うまい、先にね写真撮るわ、忘れてた。そう、回転14プロに、ストレージは1テラにしました。もう何撮っても絶対大丈夫よ。はい、今回の大福はイチジク大福です。見えてるかな、大丈夫、イチジク、はい、イチジクがね丸ごと1個、これ皮ごとちゃうかな、はい、入ってて、皮ごとっていうとね、結構皮ごと、オリエも食べるんですけど、皮ごとっていうと結構驚かれるんですが、イチジクはね、皮ごとちゃんと洗ってね、皮ごと食べるのが一番美味しいですよ、やっぱり。まあ皮がね、こう全体的にもう熟しすぎて傷んでたりとかするのは剥いたらいいと思うけど、いただきます。今回の季節の大福はこれとシャインマスカットが丸ごと2粒入ってるシャインマスカット大福と2種類ありましたけど、堀江は迷わずこっちを買いました。イチジク大好き。いただきます。うん。この白手棒のあんがね、ちょっと甘さ控えめで、イチジクによく合って、あー美味しいわ、美味しいわこれ。1個500円弱するんですけどびっくりやろ、大福で。でもね、値段なりの値打ちはちゃんとあります。美味しい。ほうじ茶も弱うわ、切らんとガブッといった方がいいよね。うん、昨日やったかな、ディズニー公式でワカンダフォーエバーの予告が、第1弾が出てまして、ティーザー映像が出てまして、今朝になって日本語訳を入ったやつが発表されてましたけど、えらいことになってんね。やっぱりシュリがブラックパンサーを継ぐみたいな話はもうね、前からずっとあったけど、完全にもうシュリがブラックパンサーですって出てきてて、でなおかつアイアンハートも姿が見えてたので、これからのどんどん、まあおそらく1週間に1回、違うな、半月に1回ぐらいかな、出てくるティザー映像がすごく楽しみです。11月なのでね、
もう言うてたらすぐやからね。どんどんあの辺のこの間 D23 で発表された作品のね、ティザー映像なんかちょこちょこっとフッテージが出てくると思いますけど、うん。でまだこれイチジクが多分ええイチジクやわ。おいしい。イチジク自体もおいしい。うん。そう。これのね、シャインマスカット大福の方が見栄えするかなと思ったんやけど、なんで買わんかったかっていうと、Perfume さんつながりでね、お友達になっていただいた、岡山のぶどう農家のご夫婦がおられるんですが、毎年そこから、ぶどうを買ってて、農家さん直で買ってて、それが非常に美味しいので、今回も、種類お任せの、シャインマスカット入りみたいなやつをお願いしたので、もうそれあるし、今シャインマスカット別にいらんなみたいな、そこのがねすごい美味しいのよ。こだわりの作り方をしてはってすごく美味しいんで、今でももうすでにかなりお忙しいみたいなんで、これ以上負担を増やすと大変かなと思って、なかなかこういうそのね開けた場ではあんまり言わないんですけど、まあ、タイミングがあったら堀井亭にも出したいなと思ってるけど、ちょっとね時期が、今月の堀井亭10月28日なんで時期がちょっとずれるかな、しんどいかなっていう感じ、もう出すぶどうがなくなりそうです、その頃にはみたいなお話やったんで、ちょっとまあ今回は諦めようかなと思ってます。でさあ、そう、来月11月の堀江亭をさ18日の金曜日にしようと思ってたのやけど、その日はちょっと他にお仕事が入っちゃってちょっと無理なので、10月22の火曜日とかかなっていう感じではあります。ので、18日に何でしようかと思ったかっていうと、ちょうどねその前日に、ボジョレーが解禁になるので、まあ、ちょっと樽で買ってボジョレーみんなで飲もうやっていう、そのホリエテじゃない営業をしようかなと思ってたんですけど、ちょっとまあそれも叶わなそうなので、まあ22日の火曜日に普通にボジョレーもお出しできますっていうホリエテになりそうです。はい、うん、ちょっと残念、まあまあね、しゃあないね。はい、な感じで、今日はこの後マジックテレビの編集を、今日のあともうどれぐらい3時間ぐらいで仕上げんとダメなので鬼の形相でちょっと編集をしたいと思います。じゃあね、バイバーイ。暑っ。